ましてもまだまだ台風の影響が深いところがございます。また遅延なども発生しております。どうぞ皆様お気をつけてお帰りください。また夏の疲れから体調など崩されませんように、また真夏日が戻ってきております。どうぞお体を大切にお元気でお過ごしください。本日は